桃、ついにこの段ボール箱を使う日が来たよ。ご飯入れておくね。やだやだ、いい人に拾われてね。やだ、振り向いちゃダメ。ねえスミレちゃん、あの角を曲がれば先輩が待ってる。先輩が。スミレちゃん、スミレちゃん、スミレちゃん、どうした？大丈夫？ん？どうした？すみれちゃん、焦げてる。うわっ、ああごめん、それ。あ、いいいい、俺これ食べるから。最近のご主人様はなんか変、気づけばぼーっとしてるし。え、なんでそっち行くの？ん、なんとなく。やたらよそよそしいし。じゃあ行ってくるね。いいから早く行きな。なんか冷たい。ねえ、俺なんか悪いことした？もういい、憂鬱。優しくしちゃダメ、優しくしちゃダメ。優しくしたら、ソウルに行くことになるかもしれない。ついてきてほしいんだ、君に。言葉が出なかった。ごめんごめん、驚かせたね。まだ決まったわけじゃないからそんな顔しないで。でも俺の気持ちとしてはそういうことだから、焦らなくていいから。返事が欲しい。そんな大事な話普通会社でしないでしょ。しかもあの二人に限ってするんだよね、割と。おかえり。ああ、おかえり、すみれちゃん。あ、通りつかないでよ。ねえ、寂しかった？から離れて。疲れてんの？だってもし結婚することになったら出てってもらうしかないんだから。どうしたの、すみれちゃん。